連休の後半にあたる5月3日から6日にかけて、市内の各地で春祭りが行われました。5月3日金曜日と4日土曜日の両日、古生唯一の曳山祭りといわれる大溝祭りが行われました。読谷の3日夕方には、曳山の四方に設置された提灯に明かりが灯され、鐘、笛、太鼓による祭り囃子を奏でて、5基の曳山が旧城下町を巡行しました。狭い路地も曳き手の絶妙な裁きで通り抜ける様に、訪れた観客は魅了されていました。大溝祭りの起源は、伊勢上野の曳山祭りを移したものと伝えられており、昭和58年に滋賀県の選択無形民俗文化財に指定されています。